皆さんこんにちは、茨城県結城市と、栃木県小山市との県境にあります割烹の宿結城ガーデンの柴田です。当館は、3000坪の庭に植えられました四季折々の草花を楽しみながらお食事ができる割烹旅館です。自然が豊かなここの土地を利用してバーベキューを楽しめる施設として営業を開始してから、おかげさまで52年目になります。そんな当館では茨城県のブランド豚肉なんですが、ローズポークや地元のお米、野菜、また私が北海道出身ということもありまして、北海道から産地直送の新鮮な素材を使ったランチを提供しております。中でもうちのおすすめは釜飯御膳です。具材にはズワイガニをふんだんに使用し、タケノコ、かまぼこ、しいたけ、銀杏などと一緒にお客様の目の前で炊き上げております。また料理などに使用する水は井戸から汲んだ天然の水で、柔らかく甘さを持ったこの水が料理を一層おいしく引き立てております。店内は個室を中心に誰でも気兼ねなくゆっくりとお食事を楽しんでいただけます。夏場はですね、野外で50メートルの流しそうめんやバーベキューも楽しめるようになっております。結城市にお越しの際はぜひ当館結城ガーデンで四季の自然と一緒にくつろぎのひとときをお過ごしください。